ただいまアンデス広場昆虫館では世界のカブトクワガタ展を開催しています。生きたカブトクワガタムシは約30種類、昆虫標本は約2800点展示をしています。そして、今回の目玉となるのが、こちらのマヤシロカブトムシです。バイオパークの昆虫館では初めての展示となります。とても珍しい種類なので、ぜひ見に来てくださいね。その他に紹介するのがこちらのヘラクレスオオカブトムシですね。小さいお子さんに大人気のこちらのカブトムシは、カブトムシの仲間の中で一番大きい種類になります。はい、こちらのクワガタはですね、ギラファノコギリクワガタといって東南アジアに住んでいるクワガタですね。世界最大のクワガタムシになります。世界のカブトクワガタ展は8月31日まで開催しています。バイオパークにお越しの際は、ぜひ昆虫館まで足を運んでみてはどうでしょうか。